振動です。雨の音聞こえますか？今台風が来てます。すごい、ものすごい台風です。この前全国区のニュースに載るくらいうちの近所で大雨があって、なんか40センチぐらいかなの洪水、足下40センチぐらいの洪水になって、なんか車が水没しちゃったりとか、そういうニュースがあったんですけど、それに匹敵するかどうかは分かんないんですけど、また台風が来てます。怖いです。助けて。今日は雨の音も入るようにちょっと小声で話してます。なんか YouTube ってこう毎日どんな話しようかなとか考えたりするんですけど、なんか本当に今日こんなことありましたみたいなこととか、そういうさりげない日常のことでも、もう自分が毎日あったことを記録していけばいいのかなっていう今境地に立ってます。怖いですものすごい音です。今夜はちょっと寝つきが悪いかもしれません。じゃあ皆さん、台風にはくれぐれも気をつけて、明日も台風かもしれませんけれども、天候にはくれぐれもお気をつけください。ではおやすみなさい。 FM 流進堂、今日の話はいかがだったでしょうか。もし内容が良かったら高評価&チャンネル登録をお願いいたします。この世界は美しく、命は甘美なものだ。